また強くなったぞ。気がついたか。ごめんなさい。どうやら終わったよう。ありがとう。シェリーよ。この辺りに。ごめんなさい。リアナが悪いわ。ありがとう。そうだ。結局、これからどうす。彼女が帝国に狙う。カルザス城か。確かにカルザスなら。もちろんよ。そうだな。エルヴィン。リア。お願い。そんな。これ以上耐えられないの。そうよ。わかったよ。ありがとう、エルヴィン。なかなかやるじゃん。ありがとう。お前は何か大きな、一緒にいれば退屈。こちらこそな。さて、きっと、みんな大歓。待ってください。あなた方のおかげで。このクロスを受け取っ。よし行くぞみんな。調子が良かったみたいだ。光の大神殿は見た目以上に損傷が激しく、再び敵が攻めてくればリアナを守るどころではないという状態であった。ルシリス様のご加護。早く腕試ししてみたいわ。
ス様私としたこと、バルガス様。